能登半島に位置する港町輪島市でコレうまグルメを探します。あ、ありますよ。朝市通り、輪島といえばね、朝市ですから、いっぱい並んでます、ね、日本三大朝市の一つ輪島朝市、平安時代から続き海鮮や干物など200以上の露店が並んでいます。こんにちは。旅サラダ。旅サラダです。輪島で美味しいものを探しに来たんですけど。いろいろあるけど、おばさんは息子の作った芋菓子が一番の人気ですよ。これ息子さん作ってらっしゃるんですか。そうですよ。のとのお芋を使ってるんですか。いいんですか、うん、開けて食べちゃえ。ありがとうございます。テボと呼ばれるインゲン豆を手作りで炊き上げてあんにした芋型のお菓子です、うん、まだ香ばしいでしょ、うんわぁ、すごい。茶色いのは日記だからね。日記の香り。日記の香りか。美味しい。お店のお母さんにさらにコレうまグルメを聞いてみます。朝市酒場で朝市で取れたお魚を使って焼き魚焼いてくれるし。え、朝市で買ったお魚持っていくんですか。持って行ってもいいし、そこで注文してもいいし。お店にいろいろメニューもあるんですが、露店で買った食材を持ち込んで調理してもらうこともできるんです。取材交渉の結果、あ、いいですよ。いいですか、ありがとうございます。焼き物とかやったら物を買ってくれ100円ほどで、やったら別にも一人には。調理代は一品100円からだそうです。持ち込む食材を探しながらお店へと向かいます。どうも。朝から、ね、干してあるものとかいろいろですね。うん、いろいろあるよ。食べてみて。え、いいんですか。で、朝市にがいというつぶ貝になります。はい、いただきます。朝市にがい、うん、おいしい。おいしいやろ。うん、苦い。購入してもいいですか。はい、どうぞ。早速一つゲットしちゃいました。さらにこちらのお店にはカニ麺食べたい。これ香箱。香箱がみの。これを一匹分。ちょっとこれは買っていいですか。この後坂部さん行こうと思ってて、あのちょっと煮てもらえばいいわ。煮てもらえます。よっしゃ。やったで加藤ちゃん。加藤ちゃん。温めてもらって、はい、スライスして食べると最高。アマミお願いします。露店で購入して朝市酒場へ行くのは朝市散策の定番コースだそうで、次から次におすすめを購入し、いざお店へ。あー、ありましたよ、朝市酒場さん。え、めちゃめちゃおしゃれ、古民家カフェみたいな。おはようございます。先ほど電話しました、旅サラダの東です。買い物しすぎてしまいまして、ちょっと見ていただきたいんですけど、いいですか。うわ、すげえ。アフィスがあるぜ。持ち込み食材の調理以外にも丼のメニューがあるんです。今だったらフグ丼みたいなのが人気あるわね。名物はフグの丼。輪島は天然フグの漁獲高が日本一なんです。はい、お待たせしました。フグ丼になります。おいしそう。輪島の港で水揚げされたブランド輪島フグ、日本海の荒波に揉まれた引き締まった身が特徴です。すごい。最高でした。とろろご飯だ。うん、ありがとう。おはようございます。中が生っぽくってコリコリしてます。とろろとの組み合わせも最高ですね。おいしい。はい、お待たせしました。ものすごくなったんですけど、っびっくりするぐらいものすごくなったんですけど、これなかなか食べれんよ。ちょマジで。調理方法は基本的に店長にお任せ。調理代は一品100円からなので、このプレートで400円なんです。安っ。まずはアワビからいきますね。いただきます。もうなんかもうもっちりしてます。アワビの本当にもともとのお味ですかね。すごくまろやかです。続いてはカニ麺。ズワイガニのメス、香箱ガニの甲羅にカニの身を詰めた石川県の名物です。あ、すごい。カニの身とカニ味噌が、あはは、いただきます。ここでロケ終わりたくなっちゃう。カニ
コウマコガニってすごく細めなんですけど、お味噌の味がすっごく甘くて美味しい。めっちゃ美味しい。残った分はお持ち帰りできるんです。ご主人にさらにこれうまグルメを聞いてみます。能登牛川島有名なもんで食べてみるとどう？能登牛ってあるんですか？隣に置いてるけど。お隣さん？うん、あるでしょうけ。いいんですか？海鮮の次はお肉の情報。石川のブランド牛能登牛です。あ、違います。能登牛があるって聞いたんですけど。そうですね、幻の和牛って呼ばれてるんですか？はい、石川県以外で出回ることがほとんどないので幻の和牛と言われてるようなお肉になります。創業80年の精肉店直営店、石川県で飼育され A3 以上の等級など高い基準をクリアした黒毛和牛だけが能登牛に認定されるんです。お待たせいたしました。能登牛の牛串でございます。あら、いい香りがしてますね。まずはきめ細やかな肉質が特徴のももからいただきます。そうなの、安すぎるの。あ、結構なんか食べた感じ、本当ステーキ食べてる感じです。肉の繊維も細かくて本当に美味しい。はい、続いてはロース。上質な脂が特徴なんだそうです。お肉のジューシーさの口の広がり方がシャインマスカットを食べた時と一緒。すごい、この肉汁が口の中に飛び散ります。肉汁ブシャーですね、これは。さらに店長にこれうまグルメを聞いてみます。この地域はお魚もそうですけれども、能登牛、そして欠かせないお米、千枚田ポケットパーク、そちらにですね、あの千枚田で採れたお米をおにぎりで食べられるところがありますので、千枚田の隣で握りたてのおにぎりがいただけるそうです。交渉の結果。大丈夫です、どうぞ。大丈夫ですか？ありがとうございます。OK、 いただきました。日本海に面した道の駅の中にあるそうです。皆さんお優しい。あ、ありました、千枚田。ここかな、お店は。あ、おにぎりって書いてある。県外からもたくさんの方が訪れる道の駅で、皆さんまず向かうのが、え、あれ、あ、すごい、私初めて見ました。敷地内に広がる千枚田、海沿いにあることで日当たりがよく美味しいお米が育つんです。お待たせしました。 ありがとうございます。はい、握ったおにぎり、定番の塩辛いただきます。うん、うん、お米粒がものすごくしっかりしてますね。で、シンプルなお塩だからこそ、このいいお米なんだなっていうのが本当に伝わってきます。こちらはイカの内臓、イカのゴロのトッピングです。あ、うん、癖のある感じがこのおにぎりの中にいるとめちゃくちゃマイルドになってます。おいしい。今回見つけたこれうま商品5つの中からプレゼントに選んだのは、能登牛とお米です。